すでに他の方よりも知識とか使える道具は圧倒的に増えてるはずなんですね。皆さんこんにちは、ゆきです。今回の動画は数学の勉強法です。私もともと数学苦手だったんですけど、頑張って努力して実際の東大の入試では120点中の85点ぐらいを取りました。確か、そこに至るまでに何に気をつけて勉強したかを3つのポイントに分けて説明します。ではまず一番大切なこと、覚えるべき全ての公式を丸暗記することです。数学って思考力のイメージがあるんですけど、かなりの範囲を暗記で賄えるし、たくさん覚えていっぱい暗記をした方が得するような構造になってるなと思います。例えば三角関数とかいろんな公式が出てきて覚えるのめんどくさいと思うんですけど、一個一個を導き方とか意味合いとか使い方とかそういうところまで含めての深い意味での暗記をするっていうことがとっても大切です。次に私が気をつけてた2つ目のポイントは、テキストの全ての例題を丸暗記する。また暗記かってことなんですけど、どんな塾でも多分テキストとか教科書が配られて、そこに単元ごとに例題がいくつか載ってると思うんですね。でそれをただの問題として例題を見て、あだこうだ解いて解けたから丸おしまいではなくって、この例題を見た瞬間に、あこれはこうやってこうやってこうやって解くんだ、大切なのはこの公式とこのポイントでミスしやすいのはこういうところだっていうところまで頭の中でうわーっと出てくるようにする、そこまでこれまた深い意味で暗記をするのが大切です。私はこれぐらいの大きさの暗記カード、これになかなかスラスラ解法が思い浮かばない問題を書いて、電車の中で英単語かのようにこうやって暗記をしてました。私のイメージとしては、頭の中に数学で使える武器とか道具を一個一個ストックしていくような感じで、こういうふうに深く覚えた例題がいくつあるかによって、実際の受験の場でどれぐらいスラスラ問題を解けるかが決まるかなと思います。では最後3つ目のポイントです。全ての過去問を完璧にする。やっと暗記っていう言葉が出てこなかったんですけど、ここまでがっつり暗記をしまくれば、多分すでに他の方よりも知識とか使える道具は圧倒的に増えてるはずなんですね。これを生かしてあとは実践演習をするのみなんですけど、やっぱり数学もいろんな学校によって傾向とか問題形式は違うので、東大なら東大の過去問とか模試の過去問とか、同じぐらいのレベルの大学の問題とか、そういうのをなるべく試験形式でたくさん解いていく、もうあとはこれだけかなと思います。ゆき先生チャンネル、はい、ということで今回は数学に関して本当に基本のポイントなんですけど、大切なポイントを3つに分けて説明しました。私自身覚えるのは結構得意だったんですけど、数学っていうと応用力思考力みたいなイメージがあって、苦手だなって思ってたんですけど、こういうふうに一つの暗記の形だっていうふうに切り替えて覚えていくことで、かなり点数が安定したかなと思うので、ぜひ皆さんも意識してみてください。動画面白かったよ、もっと見たいよっていう方はぜひチャンネル登録といいねボタンお願いします。聞きたいテーマとか質問があったらぜひコメントに書いていただくと、次回の動画でお答えさせてもらうので嬉しいです。次回もお楽しみに。 Thank you.